こんにちは、渡辺かりんです。私の後ろにあるのは私が作りましたオブジェ、女性器のオブジェで、名前を音筆様と言います。音筆様、どうしてこういうものを作ったかというと、女性が自分の体の一部を誇りに思うように、見た感じグロテスクじゃないですか。男性によると、いろんな人のここを見たけども、全て美しかったと、男性側はそういう意見もあるんですが、私たち女性が自分のここを見た時に、美しいものを見た時のようなわーっていう感じる方は少ないと思うんですよ。まあ私の主観なんですけど、逆にうわってなんか汚いものを見てしまって、しかもそれが自分の体の一部という衝撃といいますか、心地よくない感覚、それをなんとか捉え直しをしたいなと思ったんですね。妊娠のためにベストなコンディションを保てるように、毎月毎月きれいに子宮の壁をきれいにさらえて、いらなくなったものをこちらから出すという、そういう働きですとか、妊娠出産の時は赤ちゃんがここから出てくると、そしてその赤ちゃんができる元となる性行為ですね、そういう時はここから愛しい人をお迎えして招き入れるという、人生のイベントでとても重要で神秘的で尊いことについて関わってますので、ここ自分自身の体の一部で尊い場所だと、自分で自分の体に対して思えるようにオブジェを作りました。一見ここはここ部屋も作ってあるんですね。見えますか、こうやってアンダーヘアも再現してあります。見えるかな、ここは陰核クリトリスですね。皮をかぶったりめくったりとかもできるようになってます。でここはちょっとね大げさですけども、ちりめんじわを作ってみました。全部シルクで作ってあるんですよ。ここが大陰唇ですね。大陰唇、そしてここがですね小陰唇ですね。では皆様、今から神聖なる女性器の中に訪問するという、そういうツアーにご案内いたします。では皆様入っていきましょう。ちなみにですね、このクリトリス、陰核の下にございますのが尿道口です。ここからおしっこが出るんですね。女性でも勘違いされてる方多いんですけども、ここからおしっこが出るんじゃなくて、この下のこの小陰唇を開いた中のここからで、ここですね。でこの下が膣口ですね。ではこの膣口の中に今から一緒に入っていきましょう。膣の中です。奥のドーナツ型のところが子宮口、ボルチオですね。あそこから育った赤ちゃんが出てきて、ここの膣のトンネルを通って外へ、おぎゃーっと生まれて誕生します。ここの膣のトンネルはですね、この愛しい男性と女性が重なって、一つになって溶け合って、気の交流、エネルギーの交換をするところですね。エネルギーの循環をする場です。その時に心地よくて神秘的で、自分と相手と
宇宙と地球と全部のエネルギーが溶け合う、とても不思議な心地よさに包まれるわけですね。そういった神聖な、気の交流をする場所がここです。女性の皆様はここをめでて大切にして、慈しんで育てていきましょう。これはですね、シルクの色打ち掛けで作った膣の壁です。膣の筋肉を色打ち掛けで作ってとぐろ状に配置してあります。この花嫁衣装ですのでね、主夜の時に花婿さんと花嫁さんが一つになって交わり、喜びの儀式をするという、そういう日の、昼間に着る花嫁の色打ち掛けです。ここに寝転ぶととっても気持ちいいんですよ。安らぐ、心から安らぐ、女性のここの器も温かく柔らかく潤う、そういった状態に育てましょう。柔らかく温かく潤い、そしてこのここですね、この子宮口の界隈、このすぐ近くの膣の壁がぎゅっと、迎え入れた男性器の先端を優しく吸い付くようにハグをすると、そういうアクティブな体を育てましょう。理想的によく育った女性の子宮口はですね、子宮口、ここでいうここですね、鳳凰の刺繍が施されておりますけども、ここがですね前進してきて、訪問してきた男性器の先端にピタッと吸い付いて、そしてその周辺の壁も同じようにピタッと吸い付いて隙間がなくなると、そして踊り出すという、そういった、アクティブな表現豊かな体を女性は作りましょう。それは決して男性のために一方的に奉仕するのではなく、そのように動く体であることが性的な交わりで、女性自身も神秘的な心地よさを味わうことができるんです。ではそろそろ外の世界に戻っていきましょう。いかがでしたか、この、女性器の中の膣の中の、ツアーです。ここにですね、温かく潤ってふかふかの状態に育て上げた体でですと、この中に男性をお迎えしますと、男性は全然動くことなく、ただひたすらこの中の心地よさをじっとして味わうだけで、極上の心地よさを感じることができます。女性も、むやみやたらなピストン運動を受けることなく、女性の方も心地よく自然とこの壁が動き出しますので、そういったアクティブな温室様に育てると、ご自身が気持ちよくエネルギーが活性化した交わりができるようになります。エネルギーが活性化して、ご自身も健康で美しくなる間具合ができるようになります。時々女性の皆様はここにご自身の指を入れたりして気の交流をいたしましょう。そうすることでこの、
膣の壁の細胞が活性化して感受性豊かに育っていきます。今ここに豪華な日本刺繍で花鳥風月が施されておりますけども、こういった雰囲気のご自身の体を作りましょう。これは刺繍はですね、あくまでイメージですよ。こういった楽しげで美しい体を育てましょうという意味です。では外の世界に出て再び誕生して生まれ直しをしましょう。では誕生します。はい、生まれ直ししました。再び今生まれて外の世界に出ます。皆様も一緒に、お誕生、再びのお誕生おめでとうございます。今日からまた新しい人生を歩んでいきましょう。女性の皆様はここを楽しい気持ちで慈しんで育てていきましょう。私の推奨するのはここですね、小陰唇に、つけるヨガを挟む。そうしますとここには握力ございませんけども、周りの筋肉がここに向かって集中して育っていきますので、この中の膣の筋肉も柔らかく弾力性飛んで温かく潤って育っていきますので、これは地道に続ければ大丈夫です。良き変化がすぐと起こりますので、つけるヨガをどうぞお試しくださいね。つけるヨガと一緒にここですね、ここ。この周り、この立体をそのままキープできるシルクのふんどしショーツ、桜姫またはループをお使いください。それとつけるヨガセットにするとみるみるとても理想的な恩師様が育って、愛しい人との交わりがとてもいい具合にできます。すでに多くの方が夫婦の交わり改善されております。では見てくださってありがとうございました。